北陸線、七尾線、IR 石川鉄道はお乗り換えです。この列車は当駅止まりです。ご乗車できません。ご注意ください。ご乗車ありがとうございました。終点の金沢です。車内にお忘れ物なさいませんようご注意ください。在来線にお乗り換えのお客様は一つ下の階にございます乗り換え接続口までお越しください。11番乗り場電車中の列車はこの後回送列車となります。お客様の引き続きのご乗車はできません。皆様こちらでお降りください。12番乗り場ご注意ください。真ん中は560号マンホール行きの方です。ホームの先から手や顔をこの後出さないようお願いいたします。12番乗り場ご注意ください。電車停車いたしますとホームの柵が開きます。まもなくしますと列車のドアが開きます。列車とホームの間には隙間がございます。ご乗車の際はお足元にご注意ください。小さいお子様、お連れのお客様は必ず手をつないでご乗車ください。東京行きです。お待たせしました。12番乗り場到着の列車は10時58分発松高560号東京行きです。自由席は12番乗り場電車の列車に向かいまして左側線の1号車からのご乗車です。松高560号東京行きご利用のお客様は12番乗り場電車中の列車ご乗車になってお待ちください。11番乗り場電車中の列車は回送列車で車内には入らないようお願いいたします。11番乗り場電車中の列車は回送列車で車内には入らないようお願いいたします。松高号お見送りのお客様にご案内いたします。電車出発の際は大変危険ですので、ホームの柵から一歩離れてお見送りください。またホームの柵からは